残り2周を切っていきます。そして5番の川島桃花114期は最高峰を進んでいます。5番の川島、昨日は厳しい位置取りから直線4着に追い込むレースを見せていました。打賞の周回2コーナーからバックストレッチで最高峰からじわっと5番の川島桃花動き出していきます。一気に4番手外目鐘が鳴りました。6番の黒コーチミのペース、7番宮地ねね後ろを警戒しながら2番手徐々に前との差を詰めていって、その後ろから5番の川島桃花、3番手外目、インコースは3番の森美希です。残り1周を切ってホームストレッチ歓声が上がります。6番の黒コーチ先頭ですが、7番の宮地ねね発進して今度は1コーナー今日も先頭に立ちました。2番手の位置に5番の川島桃花が続いて、そして1番の那須萌美今日は3番手の外早めにまくってくる。後ろには4番の板谷地元東京が続いて、さらに2番明珍優子も追い込んできます。前は7番宮地ねねの外、1番の那須萌美追って4番の板谷や3番手から2番手をかかってくる。1番の那須萌美の外、4番板谷か那須萌美か全く並んでゴール外、7番宮地ねねは3着。